毎日投稿アイドルフルーツポンチのひーちゃんぽん。さあ皆さん、この格好は何でしょう。そしてこの髪型は何でしょう。そうです、懐かしのあの子が帰ってきました。響さんお願いします。はーい。じゃん、来ました。今回顔なしです。というのも本日の企画はお風呂の中にサナコがいるドッキリ。今回はですね、新メンバーの3人にドッキリを仕掛けたいと思います。結構前に響さんだったりとか、浴槽の中に人が隠れてるドッキリとか、結構ね、お風呂系をやったんですけど、まあまたね、私が仕掛け人となってみんなを驚かせちゃいたいなと思います。普通にソルトとハルカとかはハウスに住んでるから、まあ仕掛けやすいかなって思ったんですけど、アカネンは住んでないので、どうにかこうにかつけてお風呂に連れ込んで、まあ驚かせられたらいいなって思っております。シンプルにもうお風呂に、まあ、浴槽あるじゃないですか。そこに寝っ転がってですかね、見えないようにしてこれをかぶってわーみたいな。普通にも怖くない？わかる？うちこの状況見えてないからなんとも言えないんだけどさ、怖くない？そんなことない？怖いよね。怖い？みんな怖いって言って。うん、ありがとう。ということで、まあちょっと準備をしたいと思います。それではやっていこう。フルーツポンチ、フルーツポンチには公式 LINE があります。動画内で発表されたキーワードを公式 LINE に送っていただけると限定動画や限定画像がもらえるので、ぜひ最後まで動画を見てください。お願いします。フルーツポンチ、まあ、準備するって言ってもこれかぶって待機なんだけど、両フルの。で、あ、そうね、あとカメラの設置をしなきゃいけないと思う。思うっていうか、そうなの、設置をしなきゃいけない。来る前にね、そうカメラ設置してちょっと待っていきたいと思います。はい、ということで隠しカメラをすべてセットし終わりました。今はね、声が響くけど喋っても大丈夫です。っていうか、私最大のミスを犯しました。みんな何時に帰ってくるか知らないんだけど、言っちまった、マジで。ちゃんとこの湯船の線、あんちゃんこの線、その線とかを外にやったから絶対中確認するじゃん。だからお湯がこの中に入ってくる心配はない。だからうちが濡れることも絶対ない。だから大丈夫。どうしよう、退屈。でもうちこの空間好きなんだよね。私ここで24時間生活とかできそうかも。一人だったら。なかなか恥ずかしい。待ちます。
こんなしゃべらないいのかな、ね、行ってみる。お湯が止まったら行きます。そうだね、どうしよう。お湯が止まったら行きます。なんかタオル取ってでもいいから、ここにタオルかけるよ、うん、そうそう、あとそういう人だったら必要なんか、お風呂はあ、ごめん、ちょっと、バイバイ。お風呂がすごいって、終わりかい。終わり終わり、もう終わり。フルーツポンチ。はい、ということで、1番目ははるかでした。多分2番目はあかねっぽい感じだったので、お風呂入るの、まあ、入るとしても入らないとしても、今回次は立ちで戦っていきたいと思います。やっぱ何したの？ちょっと明日朝早いからさ、泊まろうかなと思って来た。え、待って、お風呂入ったの？サナコかと思った。お風呂入った。お風呂入ったんだ。いい匂い。外が帰ってこないかな。もう眠い。めっちゃ疲れた。結構時間かかる、ハウス来るまで。ね。やばいね、寒いしね、めっちゃ寒かったし、ね、なのね、そう、え、だけど顔はめっちゃ赤いんだよね。いつも顔赤いよね。そう、変態のこと考えてるのかな。違う、何変態のことって。赤面症っていうやつなんだよね、多分。なんか春子の顔赤くなり、あ、そうなんだ。一緒やん、なんでだろうね、一緒だ。待って、このタオルさ、まちっちゃくてやばちょっとちっちゃいの、あ、クマのやつか。そうと、ちょっとさ、使おうかな、うん、いいんじゃない、借りれば。え、じゃあ取ってきて、ちょっとお風呂にある。何色のやつ押してある。え、もうサルトのしか押してない。あ、そうなの、ちょっと取ってきて。いいよ。サルトのタオル使わせてあげるから。動けない。動いてんのに動けない。動けない。動いてんのに。じゃあこうこうこう、あ、こうか、こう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 、こう、はい、買ってくる。はい、買ってくるね。うん、白塗りしたんだけど、今回はただのサナコになりました。わあ、それもボサボサなんか。そう、なんか分かんないよね。やばい、やばい、やばいだけど。め
ちゃめちゃいいリアクションありがとうございました。びっくりしてよ。誰かも協力ありがとう。ありがとう。マジナイス。そっか、協力してくれたのか。つまりじゃあ、残りはソルトってことも。はい、塩ですね、塩。塩です。塩さん。はい。来ますね。来ましたね。じゃあね。まだ一言あるから。頑張って。ちょっとじゃあ、なんか、やっといて。ソルトにもなんかね、ちょっとうまい感じでお願いします。はい。フルーツポンチ。もっと足上げる。よし。顔が赤くなる。ほら、向けられた。ごめんなさい。ただいま。おはようございます。こんにちは。ハロー。ハロー。お風呂上がり？お風呂上がり。見ての通り。お風呂入ってた。いや、この人入ってない。入ってないな。お風呂入ってたよ。まだ。ちょっと成人やね。まや。え？あと1年やん。うん。で、成人。そうじゃん。ソルトも成人してるとは思えないよね。確かに、お前だ。成人済み。本当にもうあと6ヶ月、うん、?6 ヶ月もないんかな二十歳だよ。せいで20え早っ。え、嘘。二十歳見えないんだけど。見えないね。お酒飲めんじゃん、じゃあ。お酒飲んでんで。え、すごっ。何頃死ぬの？なんだっけ、あのパックに入ってるやつでしょ。そう。引っかかんでたらいい。強いそう、でもお酒。意外に強そう。強いかも。え、髪の毛結び直してるの？結び直してる。え、お風呂行かないの？お風呂行くよ。ちょっとね、いつもね、お風呂行くのが遅いんだよ、ほんと。遅いよ。だから、気を早く行きなよ。早く行こうかな。早く行った方が楽だよね、やっぱり。赤でにより、早く行った方がいい。うん。赤で信じられないほど長いから。長いよ。あ、確かに。じゃあ、お風呂入ってこうかな。どこ行ったの？もうわかんない。いってらっしゃい。いってらっしゃい。ついてて。え？すごい。すごいね。魔法？うん。はるかってよく魔法使えるよね。そう。え、そうだよね。魔法使いなんだよ、やっぱり。絶対そうだ。魔法使い、はるかみたいな。なんか絶対そうだよね。絶対はるかが魔法使い。ほら魔法使いだ。よく使ってるよね。うん。バイバイ。いってらっしゃい。バイバイ。バイバイ。フルーツポンチ。はい、ということで、
本日のラインのキーワードソルトさんお願いします。浴槽から黒いブツで黒いブツ、サナコです。ソルトお願いします。お願いします。はい、本日の動画もご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。今日の動画面白いなって思ったら高評価、チャンネル登録、コメントお待ちしております。また明日の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。輝く星が一つ見つけた、それを捕まえ